にちは、ブーです。今日はファッションチェックをしたいと思います。はい。下からいきます。この靴は、一番浮世のチアっていうところで買いました。黒いスカートなんですけど、ここに英語があって可愛いです。この T シャツ、今日ブーとお揃いで買いました。プーだけどね。プーでした。このネックレスは、これもプーとお揃いで買いました。これね、グミで可愛い。次帽子。この帽子は前から見るとすごいかっこいいんですけど、後ろから見るとこれがついててすごい可愛いです。こんにちは、プーです。私は上から行きたいと思います。まずはこの帽子、さっきプーも紹介してたんですけど、前から見たらかっこいい感じなんですけど、後ろから見ると、ここがあって、こっちから、正面から見ても、ちょっと横からついて見えて、すごいおしゃれです。次は服です。ワールドエンドって書いてあって、世界が終わるっていう意味なんですけど、私は世界の終わりが大好きなので、買っちゃいました。次はこのネックレスで、ブーが持ってるのは、ここが赤で、ここがオレンジ色の、ほぼ同じやつです。で、次はズボンで、ポイントは、ここが少しコリってなってるところと、ここがボタン4つあるところです。終わりです。バイバーイ。